来年とか、うんうんうん、じゃんじゃんじゃん、12月18新宿マーズセカンドワンマンじゃじゃんカミングスーンみたいな、うん、でも映画もそうだし、結局ね予告編か、うん、やっぱ映画もさ予告見て、あ行きたいなって思って映画見に行くじゃん、うんうんうん、私舞台もさ Twitter とかのさ宣伝、口コミ宣伝とかさ、そういうのを見てだし、夜中でも朝でも自分の好きな時に見れるもんね、SNS とかね。あーそうだね、確かに。どうショールームない、あの YouTube で一応ね、なんか動画流してんだよね、うんうん、あのライブ映像いくつ、ショートバージョンとかいくつないでもね、全然上がってないと思う、うん、ベッドフェスのやつだっけ、あ、なんかもう上げるか、違うんだよ、なんか用意してあるんだけど公開まだしてないんだよ、しようじゃ公開、うん、でも結構前のやつだもんね、うん、じゃあ明日のリオのやつあげる、あとそのうち公開リハーサルをやったりとか、うん、うん、そういうの今までのもね準備してるやつがあるからね、うん、それ載せてみよう、もっとアイドリング&モスクリカへの脱却がクリカだ、うん、あーまあ確かにね、まあ、ねそれもあるよね、ある意味それでバカコンやったっていうのもあるしね、やっぱそのイメージが強いんだよね、うん、ビジュアルがいいから動画系嬉しいとか、ね、その後の TIFF 出てほしいってさっきの人が言ってることと全然違って面白いね、うん、キーボーが緊張しちゃう、あ明日ね、そうそう、あでもそう、でもこの間さチラシ配りしたじゃんみんなでさ、うん、新宿の夜路上で、うん、私が歌ってちっちゃいアンプ持ってる、それみたいに大きい看板持ちながらさチラシ配りして、バカンシーコントロールですって宣伝してさ、うんうん、その日の帰り道に私バカコンの動画、うん、YouTube の URL、 バカコンの Twitter で一応載しといたんだよね、うんうん、もう一回そういうのこまめに多分やっていけばいいんだよね、きっと、うん、新しいのじゃあそのチャンネル作った方がいいんじゃない、うん、そこ ね疲れると痛いですぐできるんですよ実は、あチャンネルがそうなんだと、うん、じゃあもうバカコン専用のチャンネル作って、チャンネル作るよりも先に内容がないとさライブを、うん、そうそう、じゃあ毎回対バン、あるいはイベントのライブを全部あげちゃうか、明日からマジ全部あげちゃうか、見えちゃうよ、行かなくても DVD 借りれちゃうみたいなことになるよね、うん、あ本編はもったいないよ、でもなんかダイジェスト版か、そうだね、一日一曲だともう十何日で終わっちゃうあ終わっちゃうから、そうだね、うん、ちょっとね一日じゃないけど何曲かね、そうだね、確かになんかショートバージョンとか全く曲と関係ないなんか映像とか、まあ、ちょっと考えてるけどね、今ね。うん、そうだね。とあることをね。まあ、セラノアの後のやる。おお、だんだんライブに行きたくなってきた。夏美、おいでよ。あと何したら、あと何したら。あと何したら、夏美、おいでよ。何したらいい、何したらいい、来てくれる。何したらいい必死。すごいね、当たったロケ映像。あー。あれもでもダイジェストにちょっと編集して、え、やっぱ、アイアン作戦ロケ映像ってみんな見たいもの？浅草ロケ映像っていうのは、うん、ファーストワンマンライブの時の幕まで流した、うん、こう、浅草にロケに行ったね。うん、うん。浅草のその神社とか、うんうん、あと、まあ、乗り物乗ったりとかした時の映像がすごいね、面白い編集で思ったんですよ。欲しいと思ってる。もう分かってるんだからね。でもまあ確かに対バンもそれは来てほしいんですけど、毎回。うん。ワンマンはワンマンでしかできないこともあるし。うん。対バンってとてもね、30分とかの枠だからこう、なんていうの、ファーストワンマンの時は即興芝居やったりとかしたんだよね。うん、やったね。お客さん巻き込んでやるとか。で、ロケの映像ももちろん流して。それを30分にジャッてやるとするとね、全部はできないもんね、うん、そうだね、難しいね、まあでも一応ね、とはいえ基本バンドですから演奏をね、ぜひ台湾とか見に来てほしいですね、うんうん、
たら絶対楽しいんだけどね。嬉しい。 ありがとうございます。そっか、来てくれてるファンの方これようかなように、はい、チラシ配りでチラシ持参なら当日でも前売り価格でチケットを販売するとか。あ、チラシ持ってきてくれたら。そっか、CD じゃなくてダウンロード配信は？ダウンロード配信？あ、出た。あ、すごい。初めてやってみた。新しい機能。テロップ上に。お、え、あ、つける。女優さんでもあるから即興ミュージカルとか。あ、みんなおはようーみたいな。急に。ガチ討論中。だからそうだね、来れない人のために何かこうツールを設けるって。 CD ありますよ。だけど今対バンとかの後の物販でしか販売はしてないです。あ、振り込みが敷居高いってワンマンの話か。あ、そうそうだね。でも確かにやっぱり振り込みしなきゃいけないからまた後でやろうみたいなのはあるかもしれないね、うん。でも当日でも300円だよね。そうだよ。てか、ある意味200円差だ。うん。送料がさ、3082円だから、当日3300円ですよ。でも200円だからジュース2個買えちゃう。確かにね。でもまあ、でもね、まあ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 、ね。いろいろね、振り込みにも理由があるんですよ。奥さん。気軽さはないって、振り込み、ようやく。でも、重んじて振り込んで、じゃあ。でもさ、振り込み予約で気軽さなくて、例えばじゃあ、ローチケとかだったらまた違うってこと？予約してなんかしてお金払ってって手順が一緒じゃん。うん。どうなんだろう、その辺。まあでもここは一回、もうだって振り込みでやってるからそっかごめんねって。そうだね。今回ある。ごめんなさい。参考にしよう、うん。でも当日でもプラス200円だから。うん。あ、今もタワレコ新宿店でサンプル CD っていうのは、あれはタワレコさんと、六本木のモーフ東京さんのコラボ、あ、違うな、間違えた。タワレコさんが関わってる X っていうインディーズバンドのアプリがあって、うん、そことモーフ東京のコラボのイベントに出た時に、うん、それをその宣伝するっていう意味のサンプル CD をタワレコさんに置いてもらったんで、うんうん、今はないです。そうなんです。でもそれこそ X っていうアプリのサイトに、うん、うちらバカンシーコントロールのページがあって、そこは、サンプル CD と同じ内容の2曲、うん、リスタートの、ワンコーラスバージョンとロンリーロンリーロンリーっていう名曲の、うん、ワンコーラスバージョンが、うん、聴けますので、うんうん、ぜひ X のサイト行って聴いてみてください。そうだね。もう店頭には置いてないんだよね。店頭には置いてない。うん。もう置いてないんです。でもサイトからは聞けるんで、ぜひ、調べてみてください。まあ、それ載せるっていうのもあるかもしれない。ツイッターに。はい。ということでね。うん。みんなすごいいっぱい考えてくれてる。みんなすごいガチで討論してくれてるけど。ありがとう。なんか結構参考になったね。やっぱ映像が欲しいんだね。そうだね。YouTube とか、ね、ね、TV とかね。早急になんか、3人でお手本にして。あ、やばい、うん。X っていうアプリじゃない。X じゃない。卵。EGSX です。Egg。ここに載せようか。うん。卵。EGX。そうだよ。それです。X です。はい、ちょ。ぜひ。これだよ。今載せてるのだよ。Egg。これです。じゃあ、それをじゃあやってみよう。このショールームも配信してないとき YouTube 流せるから、その設定して。配信してないとき、生配信してないときに YouTube の動画を流しておくことができるってこと。私たちショールームね、初心者なんですよ。やっと今日テロップの使い方覚えたぐらいだから。うん。あ、ってことは別に配信してなくても今日撮ったこれを流せるってこと？これを録画してたのね。あ、そういうこと？設定しよう。いや、次回からありがとうございます。来月から。いや、すごいね。来月から始めようよ。それも。水着で PV、ごめんなさい。早い。そこ一緒。やだ。水着。いいね、ショールーム配信してない時がもったいないかな、だって。
うん、もったいないから YouTube の動画立ててる、ね、いいね、勉強になりました。すごい、今日からいろいろ多分発信していくと思うので皆さん楽しみにしていてください。ありがとう、みんな。ありがとう。ガチ討論に参加してくれて、はい、またやりましょう。はい。またなんか、ヘルプ求めるかもしれないです。うん。ということでね。はい、でも見られるのはいいですね。そうだね。実際なんかね、一個はやろうね、なんか。うん。考えます。参考にさせていただきます。ありがとうございます。ありがとう。はい、ということで、はい。まあ、ガチ討論は置いといて、で、ここからね、はい。あれ忘れてない？あちゃん、あ、うん、あれがある。じゃあ1個リスタートのさ、うん、動画上がってんの後でツイートしとくので皆さん見たことないと見といてください、ね、見といてください。リスタート、はい、絶対やるもんね、毎回ライブで。ということでね、はい、忘れて、あ、みんな気づいてるぞ、わ、忘れてた。本題でもないけどね本題なんだ。やべ、マジで忘れてた。実はね、はい、あの、私たちダイヤモンドブログさんというところで、まあ、バカコンの公式ブログをやらせていただいてるんですけど、なんせ、まあ、私たち三日坊主なもので、あの、ルールを決めてないよ。そうだね、あちゃんはすごい。あちゃんそう、私たちルールを決めまして、あの、2日に、あ、違う、ブログを更新しなきゃいけないんですけど、あの、順番に書いてるんですね。で、それが2日忘れたら1罰がついて、で、それが5個溜まってしまうと罰ゲームを受けるというルールを設けておりまして、まあ、前回は私、苦手な納豆を食べて罰がついたんで、今回は、キーちゃんが5個溜まったので、今日罰ゲームを受けてもらいまーす。イエーイ家に帰る。マジで忘れてた。でね、もうね、もう決めました。何？何？何？もうやだ。もうやだ。あ、でも今日のキーちゃんね、ちょっと酷かもしれない、ね。酷かもしれない。あれ、それがまた面白いかもしれないよ。そうそうそう。でもね、なかなか聞けない。じゃあ、ここはちょっとアーちゃんに発表してもらいましょうかね。わかりました。ある意味、アーちゃんを目の前にっていう。はい。いきますよ。うん。あ、じゃあ、アーちゃん、キーちゃんの罰ゲーム、発表してください。バカンシーコントロールの、ロンリーロンリーロンリーという名曲を、一人で歌ってもらいまーす。これはですね、ロンリーロンリーロンリーという曲がありまして、うん、ちょっとしっとり、そうですね、とてもいい歌詞の曲なんですよ。はい。で、その曲結構ね、人気の曲でね。はい。で、二人が、うん、ポンチーとキーボーがいつも、うん、コーラスを入れてくれてて、ほとんど私がずーっと一人で歌ってる曲。そう、もうあんちゃんのしっとり系ね、聴かせる系曲。すごい昔、難しい。それを今日は、本気で、心込めて、歌ってもらいます。でもこれをね、決めるときに、まず一個引っかかったのが、まず、ぼーちゃん、歌詞知ってるかって。そもそも、だって歌ったことないから、私もそうだけど、いざ振られたら分かる。そうなんだよ。でも自分で書いたもん。そうなんだよ。そうなんだよ。そうなの。見ちゃダメ、見ちゃダメなの。そっか、ご褒美。でも皆さんだったら、でも、レアだよね。そうだよ。でも一番は、キーちゃんが、ロンリーロンリーロンリー歌うって、ところが注目だから、まあ歌詞は見ていいでしょう。ちゃんとガチでだよ。ガチでも用意して載せた。あ、そうだ。あ、そうだ。絶対ある。やっぱり歌詞問題発生したね。え、でもガチだよ。本当に。ガチ。ふざけない。ガチで。もう、あれは。ロンリーロンリーロンリー知らない人がいるから、名曲だから、バカコーの。この名曲な感じを、今日は、キーちゃんに、ここで伝えてもらって。でもね、顔が黒くなってるとキーボード書いたけど、もともとです。そしたらこれ聞いて、はい、明日の、うん。リオに来る人もいるかもしれないですよ。え、怖っ、おっこのじゃん。レベル高、びっくり。要求のレベル高、びっくりしちゃった、今。キーボードいけるって、ワロスみたいなのやめてもらっていいですか。いやー、マジか。ガチ泣ける曲。そっか、でもガチ泣ける曲。泣かしますよ。あれでいいでしょ、アカペラで。うん、カラオケ音源みたいなアカペラで一個。うん、アカペラで。いや、まず歌詞はさ、フルコーラスワンハーフ。まあ、ワンハーフにしましょう。コーラスは喉も痛いから。ワンハーフ、だから2番抜きね。2番抜き。そう。最後の方もだよ。はい、止まっちまえ。いやー、まず。そう。マジでできるかな。じゃあ、よくリハでやってるワンハーフバージョンってことだよね。どこにあるんだろう。あ、そこそこ。すごいな、あ、ご飯歌詞用意したって。早いよ。しげちゅうさん。いや、歌詞なんかと歌詞作っちゃうよ。そうそう、要はテレビサイトが
じゃないもん。のんびりで最初は、うん。最初得意よ。だって歌ってるもん、最初はね。そうだね。だったえ、手拍子。みんなもさ、見えないけど、手拍子してもらおうかな。いや、やばい。超楽しみだな。人の罰ゲームって楽しいな。でも、あーちゃんもこの前珍しく罰、一罰ついたんだよね。あ、そうそう、ブログ一回ね、バタバタしてたらね、次来ちゃった。次ね、ちょっとね、あーちゃんあたりにやってほしいんだけど、その前に。そうだね。一回私は挟みそうな雰囲気。もうすでに今まだ書いてないからね。いやいやいや。もう日付変わっちゃうから、一罰ついちゃう。ロンリーにないの。やばい。ほら、なさそうだよ。ほら、みんなも準備してるって。じゃあ今歌詞頑張って調査がしてるから。ロンリーロンリーロンリーの。うん。なんか載せたことあったっけブログとかに。そう。ガタコンの公式ブログに。載せたことあるかも。確かに載せてる。歌詞も載せてるんですよ。今まで載せてたのなんだっけバツバツ、多分リスターと、ロンリーロンリーロンリーも載せてるかな多分。のーし、あ、わかんないな。ちょっと待って。多分ね。あ、あった。あ、あった。よし。皆さん、ハンカチの準備はよろしいですか大丈夫ですかえ、どんな曲だったっけすごい真剣。二人とも真剣に見てる。楽しいなぁ。みんな楽しみだね。キーちゃんのロンリーロンリーロンリー。スペシャルバージョンだよ。多分もうこれから先見れないかもしれない。もう見れないよ。もう今見れないよ。もう、だから今日このショールーム見てる人は超レアってことだから、みんなね、楽しみだね。準備に時間がかかってないな。いや、まだ歌ってないのに、は、泣けるわって言われてるよ。もうとりあえず、カラムーチョさんに。いろんな意味で泣けそう。でも大丈夫、本当に、だって真剣に歌うから。しかも、あー、いいね、あ、大事大事。ロンリー。あ、CD の歌詞カード出してきたよ、ね。ほんとあ、確かに CD の歌詞カードがあればね、あった。そうだね。今ね、ちょっとね、ちょっとだけおしゃべりして。あった。ロンリー。ロンリー、ロンリー、ちょっとタオル取ってくる。ロンリー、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 楽しみだね。こんなに信じられなくて、もうすでに始まってんじゃん。愛してるから。え、覚えてんじゃん。いける？違うな、なんか違った。今ちょっと違った。今ちょっと違ったね。もうわからない。反射風船さん、反射風船。トイレットペーパー、トイレットペーパー取ってくるって。ハンカチにしてよ、ハンカチ。すごいよ。ないんだよね。みんな楽しみ。いや、さ、もう、携帯一回ぶっ壊れちゃったからさ。みんな、歌詞コメントで打ってもらうっていうのはどう？あ、いいね。うん。してる人。そうだよ。そうだよ。今さ、歌詞カード取ってきた人いたでしょ？確かに。そう。歌詞コメントで打ってよ、みんな。したら歌えるんじゃない？うん。それを見ながら歌うよ。ロリロリロリ。よし。でも送った今、これ。ありがとう。歌詞職人だよ、みんな。一番終わったら、その次のこれに飛んで。あ、あかねが超優しい。ワンハウスの歌詞作って送ってくれた。え、優しい。今やるんじゃねえよって感じで。よし。はい。お風呂入ってくる。いやいや、もうできたできた。行くよ、準備できたよ、みんな。参加者の子準備を。え、これで。え、これでする？一番歌ったら、一番下に行けばいいんだよね。一番歌ったらそう。私はね、あの、アウトロがすごい楽しみ。うん。歌えるのかな？いや、歌えない。そう思う。自信ない。いきます。いっせーの。で、ロンリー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 。信じられなくて。低くない？合ってる？愛しているから、深く、ただそれだけ、ただそれだけなのに、裏切りや、嘘は大嫌い、それでも、君引く。いなくなるくらいならどんなことでも。本気だって。私、あなたを見ていられない。そばにいるよ。そばにいるよ。一人じゃないよ。違った。違った。
そんなことしか言ってない。そうね。そうね。そうそうそう。やばいやばいやばい。2個待ってる。ねえ、知らない。あれ？ちょっと待って。もう一回。そばにいるよ。そばにいるよ。一人じゃないよ。ここもずい歌詞かった。そばにいるよ。ちゃんと読んだ。じゃあ、そばにいるよ歌うから。あー、1、2、6だ。そばにいるよ。そばにいるよ。そばにいるよ、一人じゃないの。そばにわかんない。言ってよ。そばにいるよ、一人じゃないよ。はい、もう一回。せーの。そばにいるよ、そばにいるよ、そばにいるよ、一人じゃないよ。こんなことしか言えなくて、ごめん。泣いて目の前が見えなくなっちゃって夜の帳に手を伸ばして掴めない空にまた泣いてそれでもそれでもわかんないそれでも君が好きだからってメインボーカルが失望ちょっと待ってそれでも、それでも、あ、それでも、君が好きだからってそんなの捨てちまえ。その手はいつでも私が引き上げてあげるよ。ロンリロンリ、今は泣いたら。ロンリーだなんていいんじゃない。ここだけロンリー。私も君も君と他のわかんないんだけどなーこれだとあーちゃんがさなんかグルーヴで歌うやつだから向いてないんだって本当決まってるって一応あ向いてんのロンリー君も待ってもう一回ロンリーからみんなちゃんとやってせーのロンリーロンリーロンリー私も君も君と他の誰かもありがとう入り始めの場所が違うあ、違うんだごめんごめんじゃ正解パターン正解やってせーのロンリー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 私の君の君と他のあロンリーに夢中だからさ、あんまりちゃんちょっとロンリーちゃんと真面目に歌うから。オッケー、みんな真面目に。私も、はい、せーの、ロンリー、ロンリー、ロンリー。私も、君も、君と他の誰かも、強くなくて一人よ。いいでしょちょっとわかんない、正解わかんない自分たちだ正解わかんない自分たちの曲ディスってるみたいなディスってないよ、一応しかないよちょっと、一回とごめん、もう一回、一回と全部そう、全部歌ってくれない、うん、正解をさ私ものとかもいいよ、次のとか強くなくてから、せーの、うんロンリー、ロンリー、ロンリー、よく会えなくて、一緒にいよいいでしょあーウーフライトバッチオッケーオッケーオッケーいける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 せーのロンリー、ロンリー、ロンリーちょっと待って強く会えなくて、一緒にいよいいでしょロンリーロンリーキーロンリーロンリー難しい縄跳びみたいどこで入ったらいいか分かるロンリーロンリーフライトバッチマイ違ったロンリーもういつまでやるのって飲んでねえよロンリーってロンリーのとこがあるあーそっか曲のイメージ台無しいや
ばすぎるだろ。ごめんね。そうだね。よかった。歌ったとき。頑張っていきたいと思いますので、うん、ぜひ本物のバカンシーコント